皆さんこんにちは、なるほど10です。今日もシースルーマッチ3で遊んでいきます。さあ、すみれちゃんの287ステージ攻略いってみましょう。おお、久々の金色のマスを広げていくスタイル。黄色のマスにかぶってないと広がらないと、消した時に。で、同じとこ消してもあんまり意味ないから、下はちょっと取っておきたいですけど、あんまり消せないですね。紫色もあるから消しづらいですか。まあ氷と違って増えない分いいですけどね、氷のマスが。さあ、特殊ジュエルと組み合わすことができたらなおよしと。はい、でこれでバーンって消しておいて、縦だったこれ横でしょう。横だからこれを消せればいいんですけど、はい、はい、よーし。おお、なかなかいい感じで、あ、星が作れた。あ、爆発しちゃった。おお、すごいすごい。いや、面白いですよね、パズルゲーム。さあ、これでこう消しておいて、よし、紫いける。左下はあと19カールから回数的にはいいですね。問題なしですね。右上、さあ、どう消しましょうか。あー、流れ方がちょっとよくわかんない。一段下げて、あー、右下に流れちゃう。ほい、お、黄色きた。よし、あと真ん中、案外真ん中も難しいんですか。よし、これで下げて、こうでしょ。まあでも結構あれですよね、考えますよね。頭使うゲームって面白いですよね、パズルゲームとか。オレンジ、よし、オレンジ、赤、よし、赤、青、よし、青すごい、まさに言ってた通り来ましたよ。ということで、今回の動画以上とさせていただきます。他にもたくさん動画ありますので、よかったらそちらもご覧くださいませ。ではご視聴ありがとうございました。